った打ち合わせ。いやいや、 まだですなんでだ。いや本番時間ねえだろ。いや始まっちゃうよお前。久々のもんじゃないですか。扉重たいんですよ。いやー、今俺も分かった。じゃあ一緒に開けるか。一緒に開け、一緒に。あ、チェックだ。失礼します。いいかな。チェックだ。どうもどうも。よろしくお願いします。ご無沙汰してます。どうも。ありがとうございました。すいません。嘘ついてました。じゃあ簡単に、今日はですね、ズバリ人間の証明の進めっていうタイトルで進めたいと思うんですけども、はい、まあ、先生今回はどういうネタ見せていただけますか。お笑い芸人じゃないんだよ、先生。お前。お前ですね、なんか間違い。もう喋っちゃっていいんですか。いやいやいや、もう結構でございます。失礼します。失礼します。失礼します。いやー、本当に普通のおじいちゃんでしたね。今夜のゲストは森村誠一先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。森村誠一が気になった人間の証明、はい、この間の竹野内豊さん主演でね、はい、やってましたよね。でも人間の証明さ、竹野内豊じゃないでしょ、太田さんは。松田優作です。当然それはそうですね。竹野内なんかね、先生。いやちょっと待ってよ。両方先生の作品。別に同じ作品です。まあまあDo you remember the ocean side? You mean three? You mean three? なんかユーミンが3人いるみたいな。何それ。先生よくこんな番組出てもらいました。すごいですよ。まあ今日は雨も降ってるし、お前雨降ってるからとかそういうことも他にすることない。いやそんなことないです。大変ね、光栄でね。私はもう3日ぐらい前から鏡の前でね、はい、そのこう訓練してきた。テレビ映ると どういう訓練ですか。それはあれですよ、うんうん、合わせ鏡したりね。後ろ見ちゃってどうか。そう、家では、はい、我々はパンツ1枚でもね、パンツ履かなくたってできる仕事ですから。いやまあまあそうですね、うん、すっぱだかで書いてるんですか。まあそれはないですけど、ね、ないな。まあやろうと思えばね、真ん中のペンで書くとか。そうですね。あんまりしもらったほら書いちゃって。そうまあ、それはないですけどね。それはない。これぞ人間の証明みたいな。うるさい。そういうこと。証明できてるかもしれない。おかしいだろうな。用意してきた言葉をほとんど忘れましたね。すいません。はい。そして森本さん、今年人間の証明 21st century っていう、まあ、21世紀を舞台にした人間の証明っていうのは、はい、改めてこう書きになられたそうなんですけども、これはね、やっぱり25年も経ちますとね、人間の証明の仕方がね変わってくると思うんですね。で最初の人間の証明を書いた時は私の作品が先にあったんですけど、今度はやはりテレビからですね、僕は刺激を受けたわけです。インスパイアされてね、25年経って、前の人間の証明がよみがえるくらいであれば、また新たな人間の証明が入り込む余地がありそうだなというのが大きなモチーフですね。今日のテーマはですね、人間の証明の進めということなんですけども、はい、さっきから言ってたですね、その大津さんも大好きな1977年に映画化された松井優作さん主演の、人間の証明の名シーンを。いいですね。母さん、僕のあの帽子どうしたでしょうね。夏薄いから霧積みへ行く道で谷底へ落としたあの麦わら帽子ですよ。母さん、僕のあの帽子どうしたでしょうね。夏薄いから霧積みに行く道で谷底に落としたあの麦わら帽子ですよ。最後あんなに年を取るっていう役。何が誰が。松田優作。松田優作後ろにいた人。端にいた人。あれは
けねえじゃねえか。松井さんって日本人だよ。分かってる。撮影の時って現場とか行かれたんですか。行きました。あ、そうですか。はい、どういう感じでした。例えば松井優作さんとかお話とかされたと思うんですか。やっぱりね、普通にね喋ってる場面ではただの人なんですよ。ただの、まあ、うん、まあ、かっこいいお兄さん、うん、そんな感じですね、うん、ところがね、その本番になるとね、オーラがねいっぺんに出るんですよ。本番になった瞬間、はい、うん、松田さんのオーラというのは非常にね、シャープでね、陰影があってね、切り込むようなオーラだったですね。原作では我が子を殺した母親が刑事に子供が好きだった詩を朗読されて自白するシーンが人間を証明していましたが、今先生が考える人間の証明とは。これですかね、はい、まず暴力、暴力、はい、これは一体どういうことなんですか。これはね、はい、証明としてはですね、うん、マイナスの場面ですね、はい、うん、ただね、最もね激烈な表現ですね、うん、だから動物にはできない人間の暴力的表現ってあります、うん、で暴力というのは2つに分かれまして、有形の暴力と無形の暴力、うん、人間の暴力というのはどっちかというとね、無形の暴力の方が大きいんですね。言葉です。あ、言葉、だこれでもってですね、人間を殺すこともできるし、二度と立ち上がれない場合もあるし、だ悪い証明なんですけどね、これは、うん、そうですね、先生は、先生は暴力、はい、これですね、人間の証明はドブに咲いた頭穴に過ぎない、誰に言われたんですか。これはね、人間の証明が一番燃えている時にですね、ある大手新聞社のですね書評欄に載りましたね。書評欄に、ひどいですね、新聞の書評欄、ね、これ先ほど僕はね言葉が足りなかったんですが、この暴力というのはね、1対1の表現の場合はね、どうってことないんですよ。要するにね、多数の人間の前で言われた場合にすごい屈辱なんですね。1対1だったら相手が憎いと思うだけですけど、こういうことをですね、マスコミで言われるとね、これはね、もう絶対に許せないですね。トラウマになってますもん。現代ではそういう暴力が多いです。今はだからそれこそ2チャンネルとかね、インターネットは多いですね。一回やっぱり自分の、うん、僕はもうそれから見ないようにしてるんですけど、自分の名前で検索するでしょ、ブワーッと出てくるんですよ、うん、でしょ、うん、これね1ヶ月ぐらい立ち直れないんですよ、うん、見てショック、うん、ショックっていうのは、その要するに何が言われたことがどう、何が書いてあったかじゃないんですよ、うん、こんな悪意を俺に持ってる人がいるっていうことがもうね、うん、立ち直れない、ね、しかも会ったこともないのに、会ったこともないのに、うん、なんで俺はこいつにこんなに嫌われてんだろうって思うと、うん、もうね立ち直れないですよ、うん、で中にはお前のことを悪口書いてあるやつがあるんですよ、うん、あるでしょ、それ見たらもう嬉しくて、なんだそれ嬉しくて、それはね、何が傷つくかっていうとね、うん、そのことで傷つくってそれほど思ってないんですよね、書いてる人は。そうそうそう、こんなに傷が深いとは思ってない、うん、そのことがまたね嫌なんですよ、うん、あ、それこそ本当暴力ですよね。暴力ですね、うん、暴力っていう意識がないんですよ、うん、書いてる方は、書いてる方はね、うん、でも人間の証明として悪い方はこの暴力、言葉の暴力というのは最大ですね、うん、動物には絶対ないし、ないです。さあそしてもう一枚フリップがあって、人間の証明をさらに、はい、表現、必ずね、まず人間が一番最初にね、求めるものは食欲であり、うん、その次は性欲なんですよね、うん、でこれはね、まあ食欲だけはね無人島でもできるんです、うん、で性欲になるとある程度のね相手がいないとできないことです。でまあ一人でもやろうと思えば、いやいいからそんなまあ、まあ、先生の話の腰折りました。本当に腰折れてたから今まあまあまあでも そこまでは割に小さなコミュニティでもできますけど、はい、その次にね人間が持つのは表現欲なんですよ。どんな人でも自分を表現したくなるんですね。それは必ずしも小説とか絵とか音楽でなくてですね、例えば職場で自分を表現したい、仕事で表現したいと、そういう表現欲というのは必ず出てくるんですね。だどういう表現の仕方をするかというのがその人の人間の証明になってくると思いますね。特にこのこういう物質文明がどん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 発展している世の中になるとですね、人間の出番が少なくなるんですよ。例えば少し前まではこんなに
自動販売機がないし、それから駅でもですね、駅員さんが切符切ってくれましたね、はいはい、で今そういうことは全部機械がやるでしょ、ふとそういう人たちの証明はどこ行っちゃったんだろうと、だ要するに人間の出番が少なくなっている、さっきの話じゃないけど、そのインターネットでね、何かまあその書評じゃないけど人の悪口とか、それはある種なんていうんですかね、その彼らどんなやつらかなって思うんですよ、そうやって何か一日中そのパソコンに向かって何かをそのなんていうんですか、人の上げ足取りだろう何だろうってやってるやつらっていうのは、もしかしたら表現する場が他にあんまりない人たちかもしれないですよね。あの認められていないから、あのパソコンでインターネットにね、で世界にこう発信すると、そうですね、で無責任に発信するんですね、だけどこれはね、あの、そういう場合にですね、いいことを発表するよりね、悪行の方がね断然インパクトが強いんですよ。あのグレシャムの法則ってありますよね、悪かは悪い金はいい金を駆逐するっていうね、グレシャムの法則って言うんですけどね、だからあの悪い言葉の方があのいい言葉よりも断然インパクトがあるから、どうしても悪口の方がね発信しやすいんです。そうなんですよね、そこに表現の場をね求めてるということですね。それを無意識にやってるんじゃないですか、なんかこう吐き出すような表現じゃないですか、さっきの、 あの精神のマスターベーションですよ。そうですよね、だからそれをもう一回その表現してるんだってことを自分できちっと自覚して、その中でやっぱ形作るルールっていうか、そうです、真のね表現っていうのはね、まずね自分の表現にね責任持たなきゃいけないんですよ。だからそういうインターネットなんかでね悪口を言ってる連中というのは自分の発言にね責任持ってませんね、だから責任持たなきゃいけないんですよ、悪口言うからには。そうですね、論理的にね、なぜなのかというね、やっぱ無記名だし、自分が誰だかわからないから責任も持たなくていいわけだけど、そこに名前書くだけで、あるいは自分の正体を晒すだけで、お前そんなこと言ってるけどお前はどうなんだっていう、逆に傷つく可能性があると、やっぱり無責任なことを言えなくなってきますもんね。でもそういうとこでこうね、うわーってやらせといてあげないと、なんかかわいそうな感じじゃないですか。だってお外も出れないし。いやいや、まあまあ、みんながみんなそうではない、そういう人もいるかもしれない、お外ね、お外も出れないし、泣くことはないじゃないですか。ねえ、ないで、友達もいないのにね、ここでだけやらせてあげましょうよっていう、もう今もうかおりちゃんもえーってみんな書いてんのかな。人間をまあ証明するものとしてね、いろいろ挙げていただきましたけども、今度は自分を証明、人間というのもね、これは難しいですよ、難しいですよ、自分を証明するものって何だろう、何故に真鍋香織なのか、だから分かんなかったんで、一番自分の特徴みたいなのを挙げればいいんですよね、はい、そういうことでもいいと思うんですよね。これですね、自分の発言に自信を持たない。